かもみたい。テーブルをさ、こうやってやってさ、こうやってやってパンをそう。それでやる？うん。なんかさ、カブトムシいそうだよ。取れそうだよ。持ってみればよかった。虫取る。あ、網ね。うん。お願いします。跳ねても自分で取ればよいしょ。ケーマここに置いた。あ、そっか。でもまたケーマ交換ケーマ。そうだね。ケーマ交換だね。はい。角鳥か。銀鳥。角飛車鳥。あどっち逃げる？あ、飛車が好きだから。うん。飛車が好きだから。お前のそうだね。銀を取ってやる。銀を取ってやる。次は俺は。うわ、取った。やるね。これがいいね。持ってきて。ナイフ持ってきて。
美味しそうこれ。食べるし。よし。美味しいだろう。ウインナーとかも美味しいよ。パパもいっぱい食べたね。それ一本でも結構ある。ノーズバター。はい。やんない。だってやよ。あ、大丈守り固えよう。夫。そっち。